はい、お宝で、マックス50枚の、今日500円の、このコンコルドが入ってるオリパを買ってみました。まだ中身は見てません。では開けていきます。ここにバーコードがあるので、店員さんが撮ってくれました。じゃないと音が鳴って万引きになってしまうんでね。はい。はい。コンコルド。これで元取ってるような気がする。宗光。ルルーク資源ルピア。あ、バットマスク最近のやつだな。確かガイグレンだったっけ？ピクシーライフル。これも割かし最近だぞ。ノートだね。パルシア。パルシアが2枚。エターナルブレイン。鬼度付き。トンギヌスの槍。ディスブルドーザー。ファミリアオラクルト。何これ、バーミリオンプレッシャーライブ。初めて見た。なんだこれ。ホイールだから何かのデッキだな。スーパーデッキかなんかかな。アポルオンワーム。なんかあんまいいカードが入ってませんね。ピーチプリンセス。ジパニカジャイアント。フレミングジェットはいいな。闇のなんちゃらドーベル。エシャロット。ワンケングレン王。いざない日蓮レア。ジャバキッド。ガイアクラッシャー。誰も自分自身のマナゾーンの呪文カードをアンタップできない。意外といいね。ボルファルザーク X 死ぬじゃん、これ。これ使えば。はい、マクシミアン王。自分の唱えたナイト呪文。なんとかの能力を追加でもう一度使ってもいい。知らん。ヘブンアンセム。うわぁ！このオリパ詐欺オリパか。これで500円は高い。コンコルドは500円すると思えない。いや、500、まあ、そんなにいいカード入ってなかったろう、今回。まあ、ちょっと詐欺オリパ的な感じのに当たってしまったんですけど。まあ皆さんもこれを見かけたら買ってみてください。一応50枚入ってて、まあ値段はいろいろあるんですけど、500円とか高価なものはあんまり買わない方がいいですね。今見た限りじゃ。できれば300円とか200円のオリパを買った方がいいと思います。ではご視聴ありがとうございました。